こっち見とったらやけどする。こっちのやつも入れな。豪快やな。まあその木が重たいが持たれへんもんな。あ、ナイフでやった。ああ、それ拭いとかなあかん。満足げやな。初めてのファイヤー。俺もやってない。まだできてないことをやりました。はい、本日は時間がない、あまり時間がない。これも終わったら仕事行かなあかんですけど、まあホームグラウンドというか、家からすぐ近くのキャンプ場に来てます。でまあデイということで、お酒はほどほどで、一番今日あれやったのがこいつ、前回九州行った時のおかずにと思って買ってたやつなんですけども、なんと見えるかな、本日で賞味期限が来ます。これを食べに来ました。これね。このぐらい、あと卵容器入ってんの。卵三人前ちゃうんかな。あ、これ3人前か。なんか入って九州おでんできました。腹減った。オッケー。て。ちょっと出してお箸。はい。お玉置いとく。その辺ポコンと置いといて。はい、いただきます。いただきます。どう味、薄い濃い。関西とほとんど一緒。やっぱりな、九州はだいたいよう似た味付け。だしうんだし。
じゃあちょっとゆっくりしよう。おお、いい感じ。表面焦げてるだけで中まで火通ってるかどうかやな。ちょっと火強いか。高い。っていうか水が足りへん。水が足りへん。水足す？すごいことになってる。汁ないで。はい、味噌ラーメンうま辛やな。出来上がり。汁ないや。まあや入れよう。白身うまいってあんたさっき食べとって俺も白身入れてよ。白身で出して。ちょっと火外そうか。な。こっちがやる。もうあんまりグツグツやったら。あいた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 。よいしょ。今から
暑いんじゃん気ぃつけてやオッケー。てんこ盛りやな。よいしょ。いやテーブルがないからね、ちょっと置き場所もないんで携帯を置きます。撤収完了です。ご視聴ありがとうございました。